ノーマです。世界一のレストランと言われている。それですね、この前ちょっと教えてもらったんですけど、ちょっと調べたらすごく面白い方だったんで、つい買いました。これすごいかっこいいですね。この方30何歳ですね、6歳ぐらい。これがレストランですよね。だいぶ渋いんですよね、センスが。あ、行きました。この方です。天才ですね。こういろいろですね、アリンコとかが乗ってたりとか、卵をこう出したりとか、もうアートですね、これだと。面白いです。あ、これだいぶ有名な料理ですね。すごいですね、本当に。この本とっても素敵な本です。はい、どんからですもんね。あともう一つ、教育直後です。教育直後ですね、何度も破けて、今先ほどシールで貼りました。明治神宮に行ってますね。これはもう下手な成功本よりも断然いいです。もうこれだけで十分なんじゃないかと思われるほどいいと思います。教育直後で本当にすごくいいんですよね。バッとこうあります。これも携えていきます。で、最後に本日の一本がこちら、ティフィールっていうところですね。日本のブランドです。まあブランドとしてはですね、正直特にそんなによくはないんですけど、白で形はかっこよかったんですけどね。これも同じくこちらのメッキ剥がれで、どうしようか迷い中です。ラウンドワン。